今回はカービングに挑戦したい、グラトリもやりたい、そしてラントリにも挑戦したいと思っている、何でもやってみたいと思っているあなたにおすすめの板、こちらですね、 FNTC の TNTC を紹介したいと思います。こんにちは、レイトプロジェクトの滝沢健一です。今回はですね、今一番勢いのある板といっても、ね、良いのではないでしょうか。こちらですね、 TNTC を、ね、紹介していきたいなと思います。昨シーズンリリースさせていただいて、めちゃくちゃ人気が高くてですね、昨シーズンも12月にはほぼ完売してしまった板となっております。はい、この TNTC どんな方に、ね、乗ってもらいたいのかというと、もちろん FNTC の板なのでグランドトリックにおすすめです。特にグランドトリック初心者の方、グランドトリック中級者の方に、ね、乗りやすいように設定してあります。さらに今流行りのラントリーですね、はい、私のようなカービングをしながらグランドトリックを織り交ぜていくような滑り、こういったラントリーに挑戦したいと思っている方にもおすすめの板です。はい、でこのラントリーをやりたいと思ったら必要になってくるのがカービングです。はい、カービングの入門者の方、これから、ね、カービングに挑戦したいと思っている方や、カービングの初心者の方は楽にターンができるので、こちらの TNTC、ね、おすすめさせていただいています。今のような話を聞くと、この TNTC 何でもできるんじゃないのって、ね、思っていただいた方いらっしゃると思うんですが、その通りなんです。実はこの TNTC はオールラウンドボードなんです。オールラウンドボードでも他社さんと違うのが、グランドトリックのやりやすいオールラウンドボードとして、作られた板なんですよね。はい、他社さんであればオールラウンドボードといったらパークでキッカーなどジャンプを、ね、飛びやすいように、そしてカービングとかターンも楽しめるようにっていう、ね、考え方のものがほとんどだと思います。しかしながら今までに、ね、ありそうでなかったのがこの TNTC、 グランドトリックがやりやすいように設計されたオールラウンドボードとなっています。そんなこの TNTC、今流行っているグランドトリック、そしてカービング、そしてラントリ、この全てが練習できる、そして楽しめるということで、めちゃくちゃ人気が出ています。そんなこのね TNTC について、今日はねさらに深掘りしてねお話ししていきたいなと思います。まずはね板の特徴をお話しさせていただいて、その後に欠点を踏まえた上でね、どのような方にね乗ってもらいたいのかというねお話をさせていただきます。その後にさらにサイズバリエーションなど、細かいところもね紹介していきたいなと思います。ぜひ最後までお付き合いよろしくお願いいたします。それではこの TNTC の特徴をねお話しさせていただきたいなと思います。はい、形状からいきます。形状はノーズもテールも同じ形のツインシェイプです。ツインにすることによってメインスタンスでもスイッチからでも技を打てるようになっています。これはねグラトリがやりやすいようにツインシェイプを採用しています。そして板の反り方です。はい、板の反り方は可変キャンバーというものを採用しています。キャンバーボードっていうのは、はい、板がこうアーチ状に反ってるんですよね。なのでこのアーチを使って強い反発を生み出してオーリーノーリーで、ね、高いジャンプをしていく、もしくはカービングの時に加速していく、より強いエッジグリップ力を生み出すという、メリットがあります。ただしただのキャンバーだとどうしても、ね、ノーステールの部分が引っかかりを感じてしまったりとか、ね、板がずれづらかったりというグランドトリックをやるのに、ね、デメリットになる部分があるんですよね。そこをこの可変キャンバーは、はい、板を雪面に置いた時に雪面に触れる接節長よりも荷重をかけた時にノーズとテールがふわっと浮き上がって板自体が、ね、短くなるようになっているんですよね。そうすることによって、はい、板をフラットに使う時の板をずらしやすくなるのでグランドトリックがやりやすいです。さらに板をこうエッジを立てていく、板を立てていった状態では、はい、板の長さを、存分に、ね使うことができるので、その分エッジのグリップ力が上がってカービングがやりやすくなるといったメリットがあります。一番グランドトリックとカービングの両方をやりたいと思っている方にはね、バランスの取れた形状となっています。それではこの TNTC のおすすめポイントを3つお伝えさせていただきたいなと思います。1つ目はターンがやりやすいこと、そして2つ目はグラトリがやりやすいこと、そして3つ目は何でもできること、これですね。はい、まあ、こういう風に言ってしまうとちょっとねまだまだ詳しい内容ねわからないと思いますので、さらに深掘りしてお伝えさせていただきたいなと思います。それでは1つ目のおすすめポイント、ターンがやりやすい、ここがね解説していきたいなと思います。特にこの TNTC はこれからカービングに挑戦したいと思っているカービング入門者の方であったりとか、カービングをこれからねいっぱい練習して、ね、上手くなるぞと思っている初心者の方におすすめの板となっています。そんなね初心者の方が乗りやすいのはなぜかというと、1つ目のポイントとしてはたわみやすいということ、そして2つ目のポイントとしては板全体の形のねバランスがいいということ、そして3つ目は振動をね吸収してくれるということがあります。まず1つ目のたわみやすいっていうのはねこれですね。はい、見てくださいね、板がこのようにグッと
軽い力で湾曲してくれます。このたわみ、湾曲した形が雪面にクッとね、エッジがね、噛むことによってキュンとね、キレのあるカービングになっていきます。硬い板だとどうしてもね、この湾曲が難しく、湾曲させること、たわませることが難しくなりますので、力いっぱいしっかりとね、踏み込んでいく必要があったりだとか、しっかりとしたスピードでね、より板を立てて曲がっていかなくちゃいけないのですが、はい、カービング初心者の方そんなことできないですよね。はい、まだまだ技術の足りない方、脚力の足りない方、そして体重の軽い方でも、軽い力で、はい、板を湾曲させることができるので、カービングの基本動作を覚えやすくなっています。2つ目は板の形ですね、シェイプと呼んだりします。この TNTC はカービング初心者の方が練習しやすいようにね、とてもねバランスの取れたシェイプになっています。シェイプというとね、このサイドカーブであったりだとか、ウエストのね幅であったりとか、ノーズの長さ、そして形だとかね、そんないろいろなところがね複合されているんですけども、分かりやすいところで、ね、説明すると、この TNTC のこのウエストの幅は普通の板よりも若干ね細めにできています。細めにできていることによって、カービングに必須のこの板を立てる動作が、はい、軽い力でできる、そして技術がそこまで、ね、なくても板を立てることができるよというように設定されています。太い板だとどうしても、ね、踏み込むのに、ね、力が必要であったりだとか、板を立てるのに技術が必要だったりとかするんですけども、この TNTC はまだこれから、ね、練習していくぞという方でも、ね、扱いやすいように設定されています。3つ目は振動吸収です。TNTC はカービング中の振動を吸収してくれます。はい、カービングしていると雪面の凹凸気になりますよね。板がバタバタバタって、ね、暴れてしまうあれですね。はい、FNTC の板、すべての板に入っているんですが、ハニカムコアっていうものが入っています。そのハニカムコアが実は振動を吸収してくれる役割をしているんですよね。ハニカムコアっていうのは何かというと、蜂の巣状をイメージしてもらえれば分かりやすいと思うんですけど、蜂の巣、あれ六角形のね、壁がバーッといっぱい密集して一つのね、形になっていると思います。あれを輪切りにしたものが板の中に入っていると思ってください。その蜂の巣っていうのはほぼ空気の層でねできていますので、その空気の層が、はい、振動を吸収してくれる役割を持っています。さらにハニカムは反発が強くなって、なおかつ軽くなるといったね、メリット尽くしの素材となっています。このように TNTC はこれからカービングに挑戦したいと思っている方、そして練習してね上手くなりたいと思っている初心者の方が、カービングがねやりやすいようにね設定されたボードとなっています。2つ目のおすすめポイントは、グランドトリックがやりやすいということです。TNTC は、はい、グランドトリックがやりやすいように、しなりやすく、そして板をずらしやすく、さらに反発が強く設定されています。まず TNTC はグランドトリックがやりやすいように、はい、しなりやすくなっています。はい、このしなりを使いやすくなると、グラトリは、ね、めちゃくちゃやりやすくなります。 TNTC はノーズと底の部分に反発を持たせて、そして足と足の間を極端に柔らかくする、ね、センターフレックスを採用しております。そうすることによって板を反らせながら、さらに、はい、プレスを、ね、安定させるということが、ね、可能になります。そして次は、ね、反発ですね。 TNTC はより反発が強くなっています。グランドトリックのやりやすい TNTR や CAT よりもより強い反発を感じることができます。この反発が強いことによって、より高いね、オーリーノーリーが可能になってきます。なぜならこれはね、キャンバーボードだからなんですよね。やはり TNTR や CAT はグランドトリックやりやすいんですけども、ダブルキャンバーなので、キャンバーのね反発にはねかなわないんですよね。なので、もうより強い反発を感じてグランドトリックをやりたいなと思っている方はね、この TNTC おすすめです。そして最後に、この TNTC は反発の強いキャンバーボードでありながら、板をねずらしやすく設定しています。グラトリをやる上で、この板のずらしやすさというのはとても大切になってきます。例えばドライブスピンをやるとき、雪面に板をつけたままぐるぐるぐるっと回しますよね。あれはねずらしやすくないとできないです。はい、でキャンバーボードの欠点として、板がずらしづらい、板が引っかかるっていうのがあります。しかしながら、この TNTC はただのキャンバーボードではなく、可変キャンバーを採用しています。可変キャンバーを採用することによって、板にグッとね荷重をかけて踏みに行った時に、ノーズとテールがふわっと浮き上がって板をずらしやすく設定しています。そうすることによって、グランドトリックがやりやすくなっています。そして3つ目のおすすめポイントは、何でもできるということです。 TNTC はオールラウンドボードとして作られています。ですから、山の上から下まで板1本でね遊び尽くすことができるんですよね。特にカービングがやりやすい、そしてグラトリがやりやすいということは、カービングとグラトリを合わせたラントリがやりやすいんですよね。
リバースターンなどのカービングの途中に、ね、グラトリを織り交ぜながらね、降りてくるような、こういった滑りがしたいと思ってる方にね、おすすめの板となっております。そんなメリット満載のこの TNTC なんですが、もちろん欠点もあります。一つ目はね、滑走性能です。はい、TNTC はお買い得な価格ですね、皆さんにですね、グラトリに挑戦してもらいたい、カービングに挑戦したいという思いから、5万5000円、税抜きで5万5000円というね、お買い得な価格でね、販売している板なんですよね。なので滑走面の素材を競技者の方が使うようなね、グレードの高いものにしてしまうと、値段がポンとね、跳ね上がってしまうんですよね。なので、エクストルーテッドっていったちょっとね、柔らかい素材を使用しています。そうすることによって、メンテナンスはやりやすくなるっていうね、メリットはあるんですが、ちょっとね、柔らかい素材なので、カービングを思いっきりやってると、ちょっとエッジ周りがですね、毛羽立ちやすくて、ベース板っていうのね、起こしやすくなります。そういった時はですね、研磨剤入りのスポンジで、その部分をね、こすっていただくと毛羽が取れるので、そういったメンテナンスを、ね、行いながら使ってもらいたいなと思います。そしてそんなね、もっともっと滑走性能も欲しいんだよ、でも TNTC みたいな板が欲しいんだよって方に関してはこちらですね、はい、SOT をぜひね、チョイスしてもらいたいなと思います。 SOT は滑走面の素材もシンタードソールというね、こだわったソールを使っておりますよね。より硬くて毛羽立ちづらい、そして、ね、ホットワックスなどをした時にワックスが、ね、染み込みやすくなっておりますので、より滑走性能を、ね、高めるようにね、作られた板となっております。そして次の欠点はカービング性能です。TNTC はカービングがやりやすいように設定はされているのですが、カービング上級者の方、カービングをね、極めている人たちが滑るような難易度も高いね、バーンであったりだとか、激しい技術にはね、対応していないんですよね。TNTC が対応できるのは、ね、私が滑っているようなカービングの技術レベル程度だと思ってください。例えばシャドウ40度のアイスバーンだったりとか、板を90度立ててくる、そういった技術だとかね、そういった場合には対応していません。そういったね、滑りをしたい方はね、もうね、カービング専用の板をね、乗った方がね、良いのかなと思います。そしてこの板を90度に立てていくってね、90度近くまで立てていくっていうものに対してはTNTC は、ね、ちょっと、ね、細いんですよね。なのでドラグをしてしまいます。ドラグっていうのは何かというと、はみ出した足が雪面に触れてしまってエッジが浮いて転んでしまうっていう現象ですね。はい、そういったドラグを防止するため、防ぐためにですね、こちら、はい、今シーズン DCC という、ね、ボードをリリースさせていただきました。こちらはですね、TNTC に比べるとウエストが、ね、非常に太く設定されていますので、そういった板を90度近くまで立てていくっていう、ね、滑りにも対応させていただいております。さらに TNTC よりもエッジグリップ力が、ね、強くなっていて、安定感がある板となってますので、シャドウのきついとこ、荒れたバーでも、ね、対応できるように、ね、作っていますので、ぜひですね、この DCC ね、もっともっと激しいね、もっと、カービングを極めていきたいという方には、この DCC を、ね、ピックアップ、チョイスしてもらえたらね、嬉しいかなと思います。そして、最後アドバイスなんですが、TNTC は、セットバックが取られていません。ツインボードなので、そのまま推奨スタンスにつけると、ね、板の真ん中に、ね、つけることになるんですよね。なのでカービングを練習したいな、カービング中心で滑りたいなと思っている方は、インサートホールをテール側に、ね、1個ずらして、ね、使うことをお勧めさせていただきます。そうすることでセットバックといって、ね、足の重心の位置を後ろに、ね、下げることができるので、よりカービングが、ね、やりやすくなっていきます。それでは次はカラーバリエーションについて、ね、お話しさせていただきたいなと思います。今シーズンから、はい、2色展開になりました。昨シーズンは、ね、ブラックのみだったんですが、今シーズンからブラックとホワイトの、ね、2色になりました。お好みでね、ぜひですね、チョイスしてもらいたいなと思います。それではサイズバリエーションについて、ね、お話しさせていただきたいなと思います。メンズサイズは147、150、153、そして157になります。はい、レディースサイズは139、そして143の2サイズになります。レディースサイズはメンズサイズと比べてね、ウエストが細くなって柔らかくなっております。ですから、板を、ね、極端に短く選びたいと思っている男性の方、ちょっと気をつけてくださいね。はい、レディースサイズを選んでしまうと足がはみ出してしまったりとか、耐久性が、ね、伴わない場合がありますのでお気をつけください。今回はグラトリのやりやすいオールラウンドボード、こちらの FNTC の TNTC を、ね、紹介させていただきました。板1枚で山の上から下まで、ね、何でもやりながら、ね、楽しみたいと思っている方におすすめのボードとなっております。カービングに挑戦したい、グラトリを上手くなりたい、そしてラントリも、ね、楽しみたいと思っている方、おすすめの板となっております。とはいえグランドトリックを強化して、ね、練習したいなと思っている方は TNTR、 そして CAT をおすすめさせていただきます。より強いグリップ力を、ね、求めてカービングを練習したいなと思っている方に関しては SOT もしくは DCC をおすすめさせていただきます。自分のやりたいことを、ね、明確にして、どのような滑りをしたいのかなという、ね、ことをちょっとイメージしながら、ね、板を選んでいただけると、ね、より板選びで楽しくなるかなと思います。はい、ぜひ今シーズンはこの
TLTC で思いっきりスノーボード楽しんでください。長い時間お付き合いいただき本当にありがとうございました。次回またお会いしましょう。レイトプロジェクトの滝沢圭一でした。バイ。